おー、早い早い。大学生になっても新幹線への興奮を隠しきれません。どうも、駒北です。今回はここ小田原駅から新宿に移動するのに、小田急線の快速急行と湘南新宿ラインの特別快速、どちらが便利なのか徹底比較していきたいと思います。早速列車に乗車していきましょう。今回も2つの列車を同時並行的に見ていきます。さて、両者小田原駅を出発しました。先に新宿駅に着くのはどちらの列車になるでしょうか。まず最初は小田急線の車窓を見ていきます。小田原駅を出ると小田急線大きなカーブをギュッと曲がりまして、進行方向北側へと向けます。ちなみにこの快速急行、なぜか急行と表示されていますが、これは新松田駅で種別変更がされるからです。というか小田急ってめちゃくちゃ種別変更が多くて、ちょっと信じられないと思うんですけれども、小田原から上り新宿方面に向かう全区間当初で快速急行として運転される列車はこれ存在しないんですよね。つまりどういうことかというと、小田原駅を発着する快速急行のほとんど全てが種別変更をするということになります。それだったらもう停車駅変更しちゃえよって思うんですけれども、それをしないのが小田急のやり方なんですよね。なかなか珍しいものです。長々と話している間に最初の駅足柄を通過しておりました。足柄駅には留置線がありまして、小田原を発着する列車の一時的な留置に活躍しております。そしてこちら2つ目の通過駅、蛍田駅なんですが、蛍田って言っちゃうこともできますよね。なかなか面白い駅名だと思います。なお、この辺りの駅はホームの長さが6両分しかないため、新宿からの直通列車を停車させることはできません。なのでこの辺りローカルの列車をいくつか走らせて本数を確保しているようです。こんな感じ、田んぼに私が乗っている快速急行の影が映っていますけれども、なかなかいい景色、ちょうど巡行の時間です。さて、映像は湘南新宿ライン特別快速に移りました。小田原駅を出発しているところ、ちょうど小玉号が小田原駅に入線しているのが見えますね。いつになっても新幹線を見ると少しテンションが上がってしまいます。そして右側、このように線路が上の方に上がっていっておりますが、これは東海道貨物線、左側に線路が移っていったんですね。今ちょうど線路がこのように4本ありますけれども、左側の2本が東海道貨物線でございます。そして最初の駅、鴨宮を通過。この列車は特別快速でございますんで、東海道線内もある程度駅を通過していってくれます。かなり早いですよ。そして進行方向左側、やたらと線路が増えてきましたが、こちらは西湘貨物駅。貨物駅といっても貨物の扱いは終了しておりまして、ほとんど駅としては機能しておりません。貨物の留置、それから貨物列車の退避など信号上的な扱いを受けているようです。そして進行方向また左側、こちら高架線が合流してきておりますけれども、これは御殿場線ですね。 JR 東海の路線、 JR 東海の通勤電車がやってくる一番東の果ての駅がここ神津駅ではないでしょうか。ちなみに先ほどの御殿場線の線路をたどっていくと、 JR 東日本の神津車両センターも存在しておりまして、こちらは東海道線の車両数が大きく増加した時に設置されたものだそうです。東海道線の車両以外にも南武線の車両なんかも来るそうですよ。すごいですよね。映像は同じ頃の快速急行です。田んぼの真ん中をまっすぐに突っ切る線路を突っ走っております。奥の方に見えております太陽に照らされる丹沢山地が美しいですね。そして最初の停車駅、海星に到着。この駅の周りが結構発展しつつあるそうなんですが、この駅に停車する列車の本数を増やしたいがために、わざわざ快速急行を急行に種別変更させているのです。元凶の駅ですね。そしてこの駅を出てから進行方向左側にご注目ください。富士山が見えております。ちょこっと頭の上だけですけどね、なかなかいい景色。列車はここで酒場川の鉄橋を渡りますが、ここが小田急線と富士山を一緒に撮る撮影地にもなっていたはずです。ちなみにこの酒場川は御殿場線の通る谷を作っている川でございますね。そして2つ目の停車駅、連続停車です。新松田に到着。ご覧の通り、ここでやっとこの列車は急行から快速急行に格上げとなりました。本当に海星駅に停車するためだけだったんですね。そしてこの鉄橋、御殿場線をくぐりまして、すると進行方向左側から御殿場線と小田急線の連絡線が合流してきます。特急富士山が使うためだけの線路ですね。そもそも小田急線と御殿場線がなぜ直通をしているのかというと、東海道線のバイパス的役割、それを評価されてのことだったのだと言われております。
この通り映像は湘南新宿ラインに映りましたが、東海道線は随分と海の近くを走ります。なので山側にも特に戦時中はバイパス代替の経路が必要だったんですね。さて列車は特別快速でございますから、どんどん駅を通過していきます。こちらは二宮駅。こんな小さな二宮駅ですが、当駅始発の列車が設定されているようです。神津駅の線の容量が足りないから起きることなんだそうですね。なお車窓左側はずっと山が続いておりますけれども、こちらは大磯丘陵です。大磯丘陵と相模湾に挟まれたところを走っているんですね。こちらがその大磯駅、大磯ロングビーチでも有名ですが通過でございます。ちょうどその頃、小田急の快速急行は小田急線で最も駅間の長い、そしてかつ個人的には最も景色のいい区間に突入してきております。次の渋沢駅までの 6.6 キロ、こちら下に見えております川音川、随分と綺麗な清流でございますけれども、この川の作った渓谷、それに沿って走る区間となります。この区間かなりカーブが多く、何度も何度も並走している川音川をこのように鉄橋で持って渡ることとなります。随分と景色も山深くなってきました。住宅なども減ってきたように思います。大手私鉄でこんなのどかな区間を楽しめるのはなかなか珍しいんじゃないでしょうか。ちなみにこの区間かなりカーブが多くて、その割にはトンネルが少なく、そして短いです。これには理由がありまして、小田急線は開業時たったの1年半で全線開業させるというスピード工事を行いました。なので建設に時間のかかるトンネルは極力避けて作られたのです。そのためトンネルは少なくカーブの多い構造となっているのでした。ちょうどその頃、湘南新宿ライン特別快速は奥大磯丘陵が見えておりますけれども、また線路が増えておりまして、コンテナ車が止まっております。こちら皆さんお察しの通り貨物駅でございますね。随分とこの辺り貨物駅が多いですが、こちらは相模貨物駅、こっちは西湘貨物駅と違って現役で貨物の取り扱いをしております。なおあの相模貨物駅はもともとは平塚駅の貨物機能を移転したものであり、駅の敷地の中にホームセンターがあって、入れ替え作業は JR 貨物ではなく神奈川臨海鉄道が行っているというかなり独特なものでございました。二宮、大磯と2つ駅を飛ばして列車は平塚駅に到着。ホーム右側にはおそらく平塚始発となるはずの列車が止まっております。当駅始発の列車がたくさんあるように、この平塚駅からは乗客の数がだいぶ増えまして、列車内の席はほとんど埋まってしまいました。さて平塚駅を出ますと、この東海道線から東海道貨物線に向かって渡り線がいくつか伸びているのが見えるかと思います。こちらの渡り線は東海道貨物線を経由する特急湘南などが使用しておりますね。そしてこちら相模川を渡って平塚市を出て茅ヶ崎市に入っていきます。ご覧の通り東海道線はずっと複々線が続いているわけですが、左側の貨物線は少し草が生えてしまっております。列車の通る頻度がそう多くはないですからね。しかしそれでもだいぶ多くはありまして、この通り貨物列車とすれ違う頻度はかなり高いです。珍しいものという認識の強い貨物列車ですが、東海道線に乗ればその認識はきっと改まることでしょう。映像はちょうど同じ頃の小田急線快速急行です。あの長い駅間距離をやっと通り過ぎまして渋沢駅に到着。しかしこの渋沢駅を出てからも駅間距離の長い状態は続きます。私鉄のくせに随分と駅の間が離れているんですよね。新松田からこの渋沢、そして次の秦野まで2駅しか進んでいないのに約10キロも進んでしまいます。そしてこちら特別快速は連続停車茅ヶ崎駅に到着です。左側に人が誰もいない、一っ子一人いないホームがありますけれども、あれは東海道貨物線に設置されたホーム。日中は使われることはありません。朝ラッシュの時などに特急湘南の発着などに使われます。ちなみにその特急湘南に充当される車両はこの茅ヶ崎駅のご覧の通り左側で留置されていることが多いです。そして茅ヶ崎を出たらまたまた貨物列車とすれ違いましたよ。体感的には東海道線の貨物列車30分に1本ぐらいはやってくるような気がしています。そして再び駅を通過です。こちらは辻堂駅。この茅ヶ崎と辻堂、そして次の藤沢までの間は東海道線でも珍しくずっと直線の区間でございます。こんな感じでかなり前方の方に列車が見えておりますけれども、おそらくあの列車とこの列車、今は1キロから2キロほど離れているものだと思われます。すごいですよね。なお東海道線この区間やはりほぼトップスピードで走り続けておりまして、だいぶ小田急線を引き離しているのではないでしょうか。
ちょうどその頃、小田急線の快速急行は秦野駅に到着。秦野駅のホームの端の方は随分と幅が狭くて、黄色い線の内側が人一人分しか存在しておりません。立つのも大変そうですね。そして秦野駅を出ると再び景色のいい区間、ちょうど巡行太陽に照らされた山肌、あちらの山々は弘法山、浅間山というそうなんですけれども、その展望台からは小田急線がかなりよく見えるそうです。俯瞰撮影地とかにもなってそうですよね。ちょうどその頃、特別快速はすでに藤沢駅に近づいているところ、今小田急江ノ島線の鉄橋をくぐったところです。そして藤沢駅に到着、右側に小田急線、そして左側にはまたまた人のいない東海道貨物線のホームが見えております。経度的にはこの藤沢駅は小田急小田原線の相模大野と同じぐらいのところにありますので、こちら特別快速の方がだいぶ先に進んでしまっていることになりそうです。同じ頃、小田急線は東海大学前駅に到着。駅名の通り、学生さんがたくさんホームで待っておられます。小田急線かなり学生の利用が多いです。新松田でも映しはしませんでしたが、たくさんの学生さんが乗ってこられました。そしてこの駅を出てから見てくださいよ、この急坂。向こう対向列車がやってきたんですけれども、搭乗の仕方が地球を丸いことを証明した船であるかのように下からぬーっと出てきていましたね。その上り坂を登ると今度は急な下り坂です。映像だと分かりにくいかもしれないんですが、もうそれはそれはとんでもない急な峠越えでございましたよ。小田急線は本当に高低差が多いです、この区間。こちらが鶴巻温泉駅。この鶴巻温泉駅を出たところでもまたまた急坂でございます。本当にすごいですね、小田急線は。ただもっとやばい坂が後半出てきますので、そちらも皆さんお楽しみに。さてこの辺りだいぶだだっ広い田んぼの中を走行しておりますけれども、ここに小田急線は新駅を作る予定だそうです。何でも相模大野に現在ある車両基地をここに移設させてくるのだとか。そして見てくださいよ、またまた急坂です。もう何度も扱ってしまってしつこくて申し訳ないんですけれども、本当にすごいので皆さんぜひ見てください。さてその頃、特別快速は大船駅に近づいている頃、右側大船車両センターが見えております。様々いろんな車両が止まっておりますけれども、まあ正直面白いものは今回見つかりませんでしたね、残念。ちょうど前方をご覧ください。横須賀線の列車が合流してきているのがちょっと見えておりますね。大船駅に到着です。こちら東海道線のホームは2面4線となっておりまして、左側に止まっている普通列車をこの特別快速が追い抜くようです。なお大船駅からだいぶお客さんが増えました。ここから本格的に東京の通勤圏突入でございますね。そして大船駅を左側の普通列車、右側の横須賀線、どちらも追い抜かして出発。なかなか爽快なものですね。そしてこちら高架線をまたぎますけれども、この線路は東海道貨物線から根岸線に直通していくものです。そしてまたまた列車は高架線をくぐり抜けますが、今度はこちら横須賀線の線路です。横須賀線の上り線がこの東海道線上り線の左側に移ってきて、この通り真ん中2本が東海道線、外側2本が横須賀線という風な配置になりました。さて同じ頃、小田急線は伊勢原駅に到着。この伊勢原駅まで千代田線から直通してきた車両はやってきます。ここからちょっと東京の通勤圏に入ってきたなというような感じがするこの駅。このようなだだっ広い田園風景もここで見るのが最後となるでしょう。ではここで皆さんに復習問題です。今ちょうどやってきた対向列車は湘南新宿ライン横須賀線の列車でしょうか、それとも東海道線の列車でしょうか。正解は東海道線でした。内側2本が東海道線の線路なんですね。しかし今僕が乗っている列車は湘南新宿ラインの列車でございますから、この戸塚駅の手前で東海道線の線路から横須賀線の線路に移ります。真ん中2本が東海道線、外側が横須賀線というちょっと珍しい配置になっていたのは、あの戸塚駅で対面乗り換えを可能にするためだったんですね。なお線路の配置は再び変わっていて、今東戸塚駅を通過しているところなんですが、今は真ん中が横須賀線、左側が東海道貨物線、右側が東海道線という風になっております。この配置を皆さんぜひ覚えておいてください。一度トンネルに入りますが、このトンネルを出ると、あれあれ、左側にあった東海道貨物線の線路がなくなっております。右側東海道線の線路はあるんですけどね。そう、東海道貨物線はここから地下のトンネルを使って羽沢方面に抜けていってしまったんですね。一旦お別れでございます。ちょうど同じ頃、小田急線は愛工石田駅に到着。
愛子石田という駅名は愛子石田という2つの地名を足し合わせたものになります。このようなパターンは結構他の路線でも見られますよね。そして小田急線は小田原を出てから初めてだいぶ都会的な景色が広がってきておりますけれども、こちらは本厚木駅でございます。小田急線の各駅停車はほとんどがこの本厚木始発となっておりますので、快速急行もやっと各駅停車運転から解放され、この駅からバンバン駅を飛ばし始めるようになります。お客さんも一気にこの本厚木を境に増えましたね。この厚木市の中心、大きな本厚木駅を出ると列車は相模川を渡りまして、次の厚木駅を通過します。この厚木駅は厚木市に位置していないんですよね。位置しているのは海老名市です。嘘をついているということになりますね。この辺の詳細については別の動画で扱っておりますので、ぜひご覧ください。そして列車はその海老名市の中心、海老名駅に到着。最近著しく開発の進んでいる駅でございます。右側に相鉄 JR 直通線の埼京線の車両が止まっていますね。未だにちょっと見慣れない光景です。この神奈川県の真ん中で小田急線と埼京線が一堂に会すなんてね。ちょうどその頃、湘南新宿ライン特別快速は保土ヶ谷駅を通過中。左側に線路が2本付け足されておりますけれども、これは東海道貨物線ではなく保線用の車両基地でございましょうね。そしてまたまた進行方向、左側に線路が2本合流してきましたが、こちらは相鉄本線ですね。相鉄特有の銀色のホームドアが見えております。西横浜駅、そしてこちらが平沼橋駅でございます。ここちょうど面白いもの見えるんですけれども、この通り架線柱がね、相鉄と JR 共通のものとなっております。これ実は相鉄のこの区間がもともとは国鉄の貨物線であったことに由来しているんですね。別の動画でも扱っているのでぜひご覧ください。そして列車は天下の大都会横浜に到着です。 JR の方がだいぶ早く進んでそうですよね。どんぐらい差が開いてしまうんでしょうか。いやでも小田急は複々線で巻き上げるからと思ってしまうんですけれども、東海道線はずっと小田原から複々線でございます。なかなかちょっと JR の規模には太刀打ちできませんよ。また東神奈川のあたりでは京急と JR の車両基地が横並びになっているのが見えるんですが、ここに面白い車両が止まっていることはほとんどありません。ちょうどその頃、小田急の快速急行はやっと羽を伸ばして走っております。次の相模大野まで3駅連続通過。ここ総武台前駅は各駅しか止まりませんが、2面4線そして大規模な留置線が設置されております。これは昔ここに車両工場が設置されていたことの名残です。そしてしつこくて本当に恐縮なんですが、またまた急坂が存在しています。まあ小田急線は関東平野のだだっ広い平野部を走っているわけではありませんからね。そして小田急相模原を通過、列車だいぶスピードが出ているように見えますけれども、営業最高速度100キロに到達しております。素晴らしい走りを見せてくれているじゃないですか。そして右側に見えておりますのが、先ほど移転の話題となった相模大野の車両工場、車両基地でございます。それを過ぎると列車は相模大野駅に到着、小田急江ノ島線との乗り換え駅です。真ん中2本の線路がこちら通過線となっておりますけれども、特急の通過や回送列車の留置などにも使われるようです。かなり大規模な駅でしたね。ちょうどその頃、湘南新宿ライン特別快速は横浜線の高架をくぐり、次の武蔵小杉に向けて爆走中。京浜東北線の新小安駅を通過。そしてカラーリングが独特で目を引きますけれども、京急線の生麦駅、その手前に地下から這い上がってくる線路があります。こちらがさっき東戸塚でトンネルに入った時に離脱していってしまった東海道貨物線ですね。羽沢の方からこちらに合流してきたということになります。ここで東海道線の線路数は最大となり、もう本当に見渡す限り線路ばっかりです。京急線も並走してますからね。そしてそんな感じで鶴見駅を通過。こんなにいっぱい線路があるのに、東海道線系統では京浜東北線しかホームが設置されていません。なんともかわいそうなことです。そして淡い水色が特徴の相模川の鉄橋、こちらを渡ったら湘南新宿ラインが東海道線と離脱していく、その合図となります。こちら正確には品格線と呼ばれる区間ですね。左側2本は貨物線と、それから相鉄 JR 直通線を兼ねております。さてちょうど同じ頃、小田急の快速急行は下横浜線をまたぎまして、駅ビルに突っ込む形で町田駅に到着。左側各駅停車を追い抜かすようです。どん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 スピードアップしておりますね。
この町田駅には新宿方面に留置線が設置されておりまして、町田から小田原を行き来するローカル区間の急行が留置されていることが多いです。最初に言った通り6両分しかホームの長さがない駅があるので、小田原方面に向けて6両編成の列車を小田急は運転しなければいけないんですね。さて、同じ頃湘南新宿ラインは貨物線を走行する相鉄 JR 直通線とすれ違いましたが、新川崎駅を通過、特別快速は本当に早いです。停車駅も絞られております。新鶴見信号場には面白いものがたくさん止まっておりました。 EF65、EF66 のサメ、そしてブルーサンダー、3つもの素晴らしいかっこいい機関車を見ることができました。かなりテンション上がりましたね、これも。そして線路は一度高架に上がりました。左側にあった新鶴見信号場との線路、これと立体交差をするためです。本数が多いので平面交差ではダメなんですね。列車は武蔵小杉に到着です。もう東京は目と鼻の先、小田急にだいぶ差をつけて到着することができるでしょうか。武蔵小杉を出発した時に見てくださいよ、ちょうど東海道新幹線がやってきてくれました。かっこいい並走シーンでございます。こちらも全力で加速しているのでなんとか新幹線に食らいついているんですけれども、ここからね、直線の区間で新幹線は高速走行しますので一気に加速して見えなくなってしまいました。もう本当に一瞬の出来事ですよ。新幹線の加速力は桁違いです。ズームしてみてもね、もう本当に1分ぐらいしか経っていないんですがこんなに大きい差ができてしまいました。いや、とんでもないですね、新幹線って。その頃小田急線の快速急行は玉川学園前駅を通過。この駅を過ぎるとちょうど左側すぐ横に玉川学園のキャンパスが見えております。随分学校と列車の距離が近いところなんですね。またここでさっきも話した通り小田急線ではかなり貴重となっているトンネルを通過。そして私鉄では珍しい2面3線の配置、鶴川駅を通過です。この駅は朝ラッシュとかに各駅停車の待避が行われるそうですね。そして柿生駅も通過、やっと快速急行の本領発揮ですよ。ほぼ営業最高速度にてどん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 駅を飛ばしていきます。そして随分と高い高架線、こちら小田急多摩線ですが、これと合流をすると新百合ヶ丘駅に到着です。信号が随分と暖色系が多いですね。赤に黄色、ここから忙しくなりそうです。ズームしてみると前ホームを塞いでいたのであろう各駅停車がギリギリ見えておりました。この駅で快速急行は多摩線からやってきた急行と待ち合わせをすることになっています。多摩線からやってきたお客さんを満載にしてこの急行よりも快速急行が先の出発、かなり優先的な扱いを受けているこの列車でございますが、さっき新百合ヶ丘に入る時に見えた各駅停車が前を塞いでおりますので、なかなかこの区間ではスピードを出すことができません。ちょうどその頃湘南新宿ラインは新幹線の高架の下にくぐっていくところ、もうすぐ西大井駅です。こんな感じでこの区間随分と急なカーブが多いので東海道新幹線は高速走行することが難しいんですね。騒音の問題とかではないと思います。現にさっき新幹線と並走していた区間では新幹線だいたい時速160キロぐらい出しますからね。こんな感じで西大井駅を通過、そして蛇久保信号場を経て湘南新宿ラインは山手線の西側渋谷新宿方面に向かっていきます。この区間の見どころはこちら東京車両センターですよね。なんか面白いもの止まってるかな。うおー、なかなか強烈なものが止まっていました。横須賀線 E217 系の中間車1両だけ止まっていましたね。まあそれ以外はあんまり面白いもの見れませんでしたが、ここで臨海線と合流して大崎駅に入っていきます。もう東京都心に到着したも当然ですね。この特別快速は東京都心に入ってもなお割と高速の走行をしてくれます。駅も通過しますからね。次の恵比寿駅は通過です。五反田駅、こんな感じでもう東京都心のど真ん中に入ってきてるというのに、小田急の快速急行は一体どこを走っているのでしょうか。ちょうど同じ頃まだまだこんな感じ緑豊かな区間を快速急行は走行しております。だいぶ差がついてしまいましたね。こちらは読売ランド前駅でございますが、読売ランドに全然近くありません。バスか何かに乗り換えていく必要があります。本当の最寄り駅は京王読売ランド駅ですね。そしてこちらは生田駅、前に各駅がいるとさっきも言いましたので随分とゆっくりと通過していますね。同じ頃湘南新宿ラインは目黒駅を通過、山手線の中で個人的にここが一番かっこいいです。
ちょうど反対方向から並走してきている電子レンジと埼京線、こちらを撮ることができました。もう本当に東京のど真ん中という感じ。こちら恵比寿駅は特別快速だけが通過します。恵比寿駅を通過するシーンというのは成田エクスプレスかこの特別快速でしか見ることができないので結構貴重だと思いますよ。ここでやってきた対向列車、またまた埼京線の車両ですよ。臨海線方面と相鉄線方面、随分と間隔を短くして運転されているんですね。初めて知りました。そして湘南新宿ラインは渋谷駅に到着。もう本当に正真正銘東京の中心部でございます。ここから小田急の快速急行もなんとか食らいついていきたいですね。右側留置線に千代田線の車両が止まっていますが、千代田線直通の車両のほとんどが始発となるこの向こう側花遊園、こちらを通過して、ここから小田急線の福福線区間が始まります。正確には隣の上りとからですけどね。この区間線路は3本上り線だけ福福線という状態です。ここまで頭を押さえていた各駅停車もついに登場。そして上り戸駅に到着。左側、今までこちらの邪魔をしてきていた各駅停車をやっと追い抜かすことができます。ということでやっと快速急行の本当の本領発揮ですよ。ここでどれくらい湘南新宿ラインとの差を縮められるかが焦点ですね。泉玉川駅を通過。この辺り福福線区間の各駅しか止まらない駅は結構個性豊かでございまして、駅ごとにデザインが異なっております。例えばこの泉玉川と狛江駅は屋根が三角でございますけれども、次の北見駅からは屋根が丸型となります。そしてここで左側から北見検釈よりやってきたニュー出庫線と合流。北見検釈とかこの辺りね、鉄道関連の施設が多いのはもともと千代田線をさっきの北見駅から走らせる予定があったからだそうです。この成城学園前駅も千代田線直通車両の多くが始発もしくは行き止まりとなる駅。また駅のデザインの話ですが、この祖師ヶ谷大蔵駅は青色、そして千歳船橋駅は茶色と駅ごとにカラーも設定されているんですよね。なかなか面白いです。この共同駅は真ん中通過線をまっすぐ駆け抜けていきます。なかなか爽快。上り線だけ急行線に通過線が設けられているんですね。その頃湘南新宿ライン特別快速は、まあ僕とはあまり縁のない町原宿を通過しまして、いよいよ新宿駅に入っていきます。代々木駅の手前では踏切を通過するシーンなんかもあります。東京の中心部で踏切ってかなり珍しいですよね。正直動画もだいぶ長くて喋るのが疲れてきたので早く着いてくれてよかったです。湘南新宿ライン特別快速が新宿駅に到着。小田原駅から約75分の旅でございました。湘南新宿ラインが新宿駅に着いた頃、小田急線、まあこんな感じで結構爽快なシーンも撮れているんですが、福福線でバンバン列車を追い抜かしながら飛ばしております。こちら梅ヶ丘駅は近くの羽根木公園の桜が有名なことから、駅は桜色でカラーリングされております。そしてここですよ。さっき前半で言及した小田急線で一番の急坂、もう本当にとんでもない真っ逆さまでございます。こちらトンネルの壁が随分広くなっておりますが、急行線に世田谷代田駅の仮設ホームが設けられていた時代の名残です。そして下北沢駅に到着。まあこちらも東京の中心部に入ってきてると言っても過言ではないでしょう。快速急行が福福線を爆走してくれたおかげでさほど差はついておりません。そして東北沢駅ホームの途中から観光線と合流するというとんでもなく独特な構造、まあこの辺は以前動画で扱っているのでぜひご覧ください。そして千代田線との接続駅代々木上原に到着。代々木上原を出たところでね、進行方向左側に新宿のビル群が見えております。ちょっと薄暗くなってきたのでかなり夜景が綺麗ですね。この区間さらには六本木ヒルズ、虎ノ門ヒルズ、そして麻布台ヒルズに東京タワー、かなり東京の中心部、きらびやかな高層ビルがよく見える、意外と景色のいいところなんですね。夜も遅くなってきました。実際に収録をしている時間も夜遅くなってきております。もう早く寝たいので早く着いてほしいです。三宮橋、そして南新宿をだいぶゆったりと通過。またまた前を走っている各駅停車に追いついてしまったようですね。やっとこの快速急行も新宿駅に入っていくところなんですが、ここで小田急の快速急行あるある、必ずこの入線直前で赤信号を食らうんですね。これは小田急の新宿駅が割と手狭なためでございます。今右側走っていた列車がホームを塞いでいたんですね。
しかしさっきまで列車が止まっていたホームにたった十数秒の間隔を置いてホームに入線していきます。かなり過密なダイヤの設定になっていそうです。そしてこちらも小田原駅から88分で新宿駅に到着です。時間の差は13分と、まあ意外と開いてしまいましたね。しかし小田急線の方が600円安いです。これはかなり大きな差ではないでしょうか。快適性に関してはどちらも混雑度は同じくらいで、小田原駅始発であることは変わりませんので、本数の多い小田急線の方が若干有利ということになりそうです。特別快速は1時間に1本しかありませんからね。ということで今回の試合も互角ということにさせていただきたいと思います。では今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。